その度にみんなを幸せにすればいいじゃないか。そうね。だから、だから僕のことも幸せにしてほしい。それは女性から言うセリフでしょ。ダメかな。ダメじゃないけど。髪がくしゃくしゃだ。大丈夫よ、自分でやるから。でも、私も立花君のこと好きよ。もう絶対に話さない。それって契約？ううん、約束。ママの思い出のツリーって。そうだよ、ここでパパとママは大事な約束をしたんだ。約束？どんな？ねえ純一。何司？今幸せ？もちろんだよ。私も幸せよ。ああ、私も。世界中の人たちがこの良き日に幸せでありますように。僕たちみたいにね。